ブーン。プルプル。おいおい、部屋の中でドローン飛ばすのやめてほしいんだぜ。あ、マリサ。先週、トンビにさらわれたのが帰ってきたのよ。ああ、980円で買った中華ドローンだな。中華ドローンなのに競う本能があるって、すごいんだぜ。霊夢のしつけがいいからかしら。ところでドローンって言えば、C国が変なドローン戦闘機を検討しているみたいだな。え、また新兵器の類なの？じゃあ今回は C 国で開発中らしい、新型。いや旧型ドローンや、それに対抗する台湾空軍の戦術などについて解説するんだぜ。ゆっくりしていってね。C 国空軍は無力な無人標的機として活用していた戦闘機 J7 を台湾空軍の負担を増やすために使用し始めた、と。香港のサウスチャイナ、モーニング、ポスト紙が報じているんだぜ。へぇ？無人標的機をドローン化するってこと？無人標的機っていうか、旧式戦闘機だな。それを大量にドローン化して、台湾の防空網をめちゃくちゃにするって狙いらしいんだぜ。むむ。それは C 国の兵砲36系のうち、第17系の砲戦引力、ね。霊夢って変なことに詳しいな。砲戦引力とは、自分にとっては必要のないものをおとりにし、敵をおびき寄せるってことなのだ、えっへん。お、その通りなんだぜ。たまには霊夢もいいこと言うんだぜ。C 国空軍は4月に実施した当初砲演習で J10 や J11 とともに、退役したはずの第2世代戦闘機 J7 を台湾の防空識別圏に侵入させたんだぜ。C 国にも36系の達人がいたのね。なぜ、今 J7 なんだって軍事関係者は首をひねったんだが、C 国軍関係者によると IDF 警告や F16 に近いレーダー反射断面積 RCS、ねを持つ。J7 を無人化して台湾の防空網に負担と混乱を引き起こせるかテストするために使用したと言っているんだぜ。ほうほう。シンガポールのラジャラトナム国際学院 RSIS で安全保障問題を研究するベン・ホーシもアゼルバイジャン空軍に習い無人化した J7 を防空網制圧ミッションのおとりと利用するのは良いアイデアだと指摘しているんだぜ。アゼルバイジャン空軍。日本とは無縁の紛争だから知らない人も多いんだが、2020年9月27日から2020年11月10日にかけてアルメニアとアゼルバイジャンの係争地である、ナゴルノカラバフをめぐる戦争、第二次カラバフ戦争、はアゼルバイジャンの勝利となったんだぜ。聞いたことない戦争だわ。この戦いで大きな戦果を上げたのがドローンだぜ。ここではアゼルバイジャン軍のドローン運用が面白いんだぜ。どんなことしたの？まずアゼルバイジャンは旧式の服用輸送機アントノフ1-2を大量に用意し、これを無人で飛ばして敵陣に突っ込ませたんだぜ。アルメニアの防空網に迎撃を行わせて地対空ミサイル SAM のレーダーを発信させて布陣された位置を露呈させるおとり目的だな。服用輸送機。アントノフには1947年にソ連のアントーノフ設計局、現在はウクライナの ANTK アントーノウで開発された服用機だぜ。まさか今でも保管されてたとはびっくりしたぜ。そりゃみんなびっくりするよね。当初はアントノフ2を無人機に改造してあると考えられていたが、どの機体も旋回を行わずまっすぐ突っ込んできており、改造は行われておらずパイロットが操作して離陸し、進行方向を定めた後にパイロットはパラシュートで脱出するという使い捨て方式だったんだぜ。それは、なんとも勇敢っていうか原始的ね。アゼルバイジャンはおとり役のアントノフ2を突っ込ませてアルメニア防空網のレーダーを起動させたら、次にレーダー波を感知して自爆突入する対レーダー自爆突入機を送り込んだ。イスラエル IAI 社製、ハーピー、ハーピー NG、ハロップ、ハーピー2、という徘徊型兵器だぜ。今度はちゃんとしたドローン兵器ね。アゼルバイジャンは無人アントノフに輸送機をおとり役として対レーダー自爆突入機ハーピーを攻撃役に組み合わせる防空網制圧を実施して成功を収めたんだぜ。すごく面白い戦術ね。実はアメリカも同様の作戦を湾岸戦争で実行しているぜ。訓練用の標的ドローンをおとり役に使って、対レーダー攻撃は有人戦闘機に搭載した対レーダーミサイル HARM でやったそうだ。ほうほう、元祖はアメリカなのね。アゼルバイジャンは防空網制圧をもっと安い機材で実施したんだぜ。これはアルメニア防空網がそれほど強力ではなかったので通用した面があるが、有効だと実証されたのがすごいんだぜ。じゃあ、C 国空軍もそれを参考にしたのかもしれないね。つまり退役、一部地域で現役、した大量の J7 をドローン化して、現役戦闘機の代わりに台湾の防空識別圏に向けて飛ばせば台湾空軍は、巡航速度が速い正体不明機の確認に有人戦闘機を向かわせるしかなくなるというわけだぜ。まさに砲戦引力、の系ね。
有事の際に J7 を飛ばせば有人戦闘機の迎撃リソースを無駄にさせるか地上配備型防空システムのランチャー位置を暴露させることができるため、台湾側にとっては非常に厄介な問題になるだろうぜ。ところで J7 ってどんな飛行機だっけ？簡単に言うとソビエト製のベストセラー戦闘機ミグ21の C 国製パチモンだぜ。中祖対立とか色々あった結果、ミグ21の初期型程度しか性能が発揮できないって言われているぜ。ミグ21って言うと F4 とかと同じ第二世代戦闘機だよね。じゃあ、随分旧式ね。ああ、J7 は1967年の正式化だから、ざっくり50年前の機体だぜ。だから、標的機くらいしか使い道はないんだぜ。でも、最高速度マッハには出るし、台湾の IDF 警告や F16 に近いレーダー反射断面積 RCS ネオ持っているから、これが大量に飛来したら、結構厄介だろうぜ。何機くらい持ってるの？500機くらいあるらしいんだぜ。結構大量ね。さすがに有事に、パイロットを乗せて飛ぶようなもったいないことはできないだろうぜ。戦闘機パイロットは養成にも時間がかかるし、一人前になるにはかなり費用がかかるから J7 より、よっぽど貴重だぜ。だからドローンに改造してって発想になったのね。ああ、どうせスクラップにするしかない戦闘機だしな。また、戦争しなくっても飛ばすだけで台湾空軍を疲弊させられる。そんなに効果あるの？ C 国軍機による台湾の防空識別圏への接近、侵入や領空侵犯は日常化して、台湾空軍は想像を絶する回数のスクランブル緊急発進を実施しているんだぜ。ほうほう。昨年10月に当時の国防部長官は、今年だけで2972回のスクランブルを行い、8億8649万ドル、約920億円の費用がかかった、と証言しているぜ。日本って何回くらいだっけ？2020年度で725回だから、3から4倍だぜ。台湾空軍も急増するスクランブルで困り果て、今年3月に比較的速度の遅い中国軍機に対するスクランブルは戦闘機ではなく、無人航空機で対応する、と新しい方針を打ち出したほどだぜ。ある意味、戦わずして敵を疲弊させるってすごい考え方ね。パイロットだけじゃなく、エンジンや機体も疲労するから、厄介だぜ。実は航空自衛隊も2022年からスクランブル対象機を絞り込むことで緊急発進の回数抑制に努めているらしいぜ。むう？結構危ない問題なのね。ゴーグリフィス大学アジア研究所のピーター・レイトン氏も、中国は航空自衛隊に毎日プレッシャーを与え続けることで、戦闘機やパイロットを消耗させ日本の航空戦力のバランスを崩すことを狙っている、と指摘しているぜ。それに J7 のドローン化したものが加わると大変ね。まあ、航続距離から考えると、日本本土には無理だが、尖閣や沖縄には届くからな。いずれにせよ J7 ドローンは台湾にとっても日本にとっても厄介だぜ。でもドローンって操縦しないといけないから電波妨害すればいいんじゃない？ドローンについて誤解している人が多いけど、無線操縦じゃなくて AI で自律飛行するタイプも多いんだぜ。電波妨害されても平気だろうな。まあ、AI で戦闘や爆撃は困難だから、飛んで帰ってくるみたいな使い方かもな。台湾はどうやって対応するの？ J7 ドローンは、基本的には戦闘機だから、従来の対空兵器で対応するしかないんだぜ。ただし、J7 ドローンを撃墜することで、対空兵器の位置を暴露することになるから、悩ましいだろうぜ。そうよね。小型ドローンに対しては、台湾政府は対ドローンの防空システムの開発のために1億5703万ドルの予算を確保。まずは空軍によって開始され、台湾全土の45カ所にシステムを設置すると発表しているぜ。すでに陸軍は5セットのドローン防衛システムと232丁のジャミングガンを、海軍は43丁のジャミングガンを購入しているそうだぜ。ほうほう。ドローン兵器にも力を入れているな。台湾ドローン兵器は敵のミサイル発射基地への攻撃や、レーダーを破壊する際のデコイ、おとり、として用いるそうだぜ。新型ドローン用に2025年までに基地や修理工場など4つの施設を建設する計画だそうだ。これからは対ドローン戦略をもっと真面目に考えないとダメなのね。ああ、自衛隊も本気になって取り組む必要があるな。正直言って C 国軍どころか、台湾軍の方が、ドローンに関しては上手だぜ。岸防衛大臣はドローンについては積極推進派らしいから、手腕に期待したいんだぜ。そうね、頑張ってほしいわ。防衛省や自衛隊内部にはドローンに対する懐疑的な文化が一部にあることも問題だぜ。頭の固い防衛官僚や、定年間近の高級自衛官が、ドローンの恐怖を知ることは、なかなか困難だからな。備えあれば、憂いなしだぜ。それでは、皆さん。
さようなら。